番人気は1番日本の誇り銀シャリボーン、2番人気アメリカ最強馬ハリウッドリムジン、イギリスのジラフも注目されています。全馬ゲートイン改正完了。スタートしました世界最強決戦。まず飛び出したのは1番人気無敗の三冠馬、1番銀シャリボーイ松岡雅美、続いて3番直線番長ツヤツヤのリーゼント、さらにフランス最強牝馬2番ピンクフェロモン、女性ジョッキー高一点、中央 E1 アメリカからの資格4番ハリウッドリムジンは2人乗り、2馬身離れて6番サバンナストライプはシマウマ、その後ろ5番バーニングビーフ、これは馬なのか、やや首が長いサラブレッドが7番ジラフ、大きく遅れて最後尾8番ハリボテレジーから空き箱を叩くような音がしている。さあ混戦模様のジャパンワールドカップ各馬第3コーナーを待つと、ハリボテ壊れた、ガムテープの剥がれる音、大欅を抜けて最終コーナーへと突っ込んでいく。先頭依然銀シャリボーイ日本、内からピンクフェロモンがつけてきている。さあ最終コーナー先頭1番銀シャリボーイ、そして外から3番直線番長、4番ハリウッドリムジンも上がってきた、内側白毛のピンクフェロモン、続くサバンナストライプの上上井三根窓を閉めている。追いかけるジラフ、残り400、逃げる銀シャリ、ムチが入る、ムチが入る、食らいつく直線番長、そしてピンクフェロモン、大きく散らかった展開、もうこれはなんだ、赤いマント、ジラフが飛んだ、リムジン狙われている、飛んだ、シマウマさん逃げて逃げて飛んでった、今日のビーフは焦げている、銀シャリも射程に入った、発射、さあ独走態勢、ドッシュも飛ばされた、止まった、止まりました、これはおやつタイム、芝生がうまい、後ろから何か来たぞ、壊れたハリボテレジ、ゴールイン、勝ちました、手作りサラブレッド、まさかの初勝利、軽くて強いダンボール、箱の中身はなんじゃろんな、確定しました。1着8番ハリボテレジ、2着ゆっくりとバーニングビーフ、以上シネマ競馬、またお会いしましょう、ダンボールを大切に。